じゃあさあ、タオさん、はい、タオさんもいろんな経験をされてて、はい、まあ、中日から始まり、うん、はい、まあ、西武行き、はい、最後は阪神、はい、いろんな指揮官と、はい、そうですね、うん、16年プレーして9人監督の下でやってます、はい、これ誰が一番指揮官としては良かったですか？だからそれはあの自分の成績も良かったとき、まあ、そうですね。そうするとやっぱり監督もさ、はいはい、気遣ってくれるから、そうやって考えると、うん、あの近藤貞夫さん、あの時の3年間はだって僕3年続けてあの最多安打打ってたからね、はいはいはい、だからもうそれは評価してくれますよね。まあそりゃそうですよね、うん、でもその3年目の最多安打打ったそのオフにトレード出されましたけどね監督変わったけど、ああ、誰に変わったんですか？今度はあの人インサイド打ちのうまかった山内さん、山内さん、山内さん、そこ名前出てこないですタオさんやばくないですか？ごめんごめん、もうやばいですね。いや僕も漢方飲んでんですよ最近、物忘れのあらいやいや飲んでみろって言われて、どんなもんか教えてもらって、山内さんに、山内さん、なるほど。でその時にまあ変わったんですよ。タオさんも結構はっきり言う方でしょ？結構どころじゃなくて一番言う方です。そうですよね、だから損してる部分も結構、まあだから損なんですけど、あの自分でもうそれ納得してるからね、なるほど、ね、それでいいんだという気持ちで喋ってますからね。ただ監督の経験もありながら、うん、監督の立場としてこう見ると、はいはい、あこの監督って良かったなっていうのを人っています。だから一番勉強させてもらったのは広岡さんです。広岡達郎さん、例えばどういうところ？あの人はだからまあ、あの時の西武っていうのは、はい、もう若い選手がずらっといたんですよ、はいはい、まあ、その中堅ベテランでいうと東尾さんと、まあ、石毛が僕の3つ下で、あとはもうほとんど若い、秋山、うん、それで伊藤、辻、はいはい、であとずらっとピッチャーも工藤、君安だ、そうですね、石井とかね。石井はまだいない。石井はもっと、まあ、あと、今の、あの GM やってる、はいはいはい、誰でした？石井？違う、今あの GM やってない、あの西武で、ああ、渡辺さん、どこ出てこないやばくないですかね、えやば、渡辺ごめんねえ、それで広岡さん、彼のあの広岡さんっていうのは、はい、ものすごく厳しい野球やったんですよ、はいはい、まあ、僕は自主トレは西武ではやってないんだけど、デーブに聞いたらなんか 100m ダッシュ100本やるそうなんですよね。100本やるんだと思っててすごいなと思ったんですけど、あの2月1日からだって僕があのトレード決まったのが1月24日ですからね、うん、そうですね、1週間しかなくて、もう急遽西武に変わったっていうところでね、で2月1日行ったらもうみんな出来上がってんの、もう外野手の肩なんかもすごい肩してるし、それでちょっと焦って僕投げて痛めたんですよ、一応。だけどその広岡さんの野球っていうのはもうとにかく育て上げるっていう野球で、うん、広岡さんに出ていただいたんですよ、はい、YouTube に出てましたね、はいはい、その時にやっぱ教えなきゃダメだと、うん、そうなんですよ、やっぱそうなんですね。だから広岡さんっていう監督は僕は2軍の監督だと思う。出来上がった人は違う監督でいいと思う。でも2軍の監督をやらせたらあの人以上の人はいないんじゃないかな、なるほど、これから伸びていこうっていう選手たちにとってはね、はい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 、だから広岡さんっていう人の野球を知ってるか知らないかでかなり後々変わっていくんじゃないかな、それぐらいねやっぱり勉強するものが多かったしね、まあ細かい野球やりましたよ、うん、盗塁のサイン出た時には必ずバッターちょっとバットをキャッチャー方向にヒュッと向けてから返せとか、それでキャッチャーの前出るのを少し抑えるとか、で、あのスライディングするときは外野側にスライディングしろとかね、もうね、気がつかないようなことをね細かく教えてくれるんですよ。やっぱ細かかったですよね。細かいです。それとオールスターまで、僕が入った1年目オールスターまで若い人1日も休みなかったんですね。必ず遠征に行った日もユニフォームに着替えて練習、うん、だから練習しない日がない。なるほどね。それまで僕ら中日でそんなことは経験したことがなかったんで、やっぱり休養を取りながら、うん、まあ、ゲームに臨むっていうような形だったんだけど、もうそういう意識が全くない。なるほど。もうガンガン練習して、はい、その中で結果を残していこうっていうね。今やったら大変なことでしょ。今大変ですよ。だから今の広川さんは多分認められないと思う、はあ、うん、まあ、休み与えなきゃいけない、与えないといけないし ね、だけど結局振り返って今になってみて考えるのは、その時にやってたプレイヤーが
ほとんど監督になったでしょ。ああ、そうですね。11人になってるのかな、当時の西武が。広岡さんの時の選手が。まあ、田尾さんも含めて。まあ、僕も含めて。だまあ、言うと伊藤もそうでしょ。で、秋山。あ、辻。辻。工藤。工藤、石毛。東尾さん。ああ、まだ、とにかく11人いたと思うんだよな。なるほどね。すごいことなんですよ。でも、あ、田辺もそうですよね。そうですね。田辺もそうですよね。渡辺久信。そうそうそう、はい、でもあの3球団を渡ってどこのチームが一番いいですか、体質的に。これはね、やっぱり自分 の, あの年齢あるいは自分 の, あの位置、まあ行った時期にもよりますよね。時期によるんですよ。だから自分がある程度出来上がってた選手であれば、セーブはきつい。きついっていうのはあの中でやらされるんだ。だから若い人に向いてる、言ったら朝もご飯何時までに食べなさいとかって言われても、ナイターやってたら朝食べたくない時もあるじゃないですか。そうですね。だそういうものも、まあ、管理されたりするっていうのはね、ちょっとあのプレーに影響するなぐらいのことはあったけど、だけど若い人はああいう野球を最初、まあ、経験するのは絶対プラスだろうなと思うしね、はい、ある程度出来上がったもうレギュラークラスだったら、中日の頃がいいかな。それは阪神でもいいです。阪神でもセーブ、やっぱセリーグの方がいいですか。セリーグパリーグはあんまり意識なかったけど。でもパリーグ行った時びっくりしなかったですか、最初。お客さんがいないし。少なかったね。少ないし、あの当時の日本ハムとかロッテ戦とかやると。でも西武は一番人気球団だったから、まあそうですね、まだお客さん多かったんだけど、確かに少ない中で、だから同じ役やってるのに、うん、こんなに、まあ、評価が違うんだなっていうね。僕ね、セリーグで打席、まあセリーグだから立ってるでしょ、キャッチャーに次の球避けろっていうふうに言われたのなかったですけど、日本ハム行った時次の球絶対避けてくださいよって言うんですもん。だから当てろって来てるわけね。そうですね。だからセリーグから来てるじゃないですか、タオさんもセリーグから行ったじゃないですか、当てられなかったですか。僕ね、逃げるのうまかったのよだって僕16年やって、はい、デッドボール13だもん。おうん、あの1年に1個弱だもん。おそうですか、うん、もしこんなの来たら俺ガーン言いに行くからね。まあ言いに行ったって、いやそれはねやっぱり力関係ちょっとあるよ。あ、うん、なるほどね、うん、まあ星野さんがいたから当てられなかったっていうこともあるんじゃないですか。いやそれは星野さんとやったのもそんな長くないし、ね、そうですか、うん、なんか中日っていろいろ星野さんと矢沢さんの犬猿のどのこうのとかありましたよね。矢沢さんは全く気にしない人なんだけど。矢沢さん、うん、はい、矢沢さんはもうそういうのはあんまり気にしない。そうですよね。だから星野さんがどちらかというとやっぱり派閥を作りたい人。あ、だから星野さんが矢沢と仲良くしてんだってこいつはダメだとそういうのがあったんですよ。タオ、うん、さんは派閥は作らないでしょ。全くないだから両方と喋ってたでしょ普通に。で一時なんかあの星野さんに紹介された人に、タオ君なんかあの星野さんと喧嘩したのかって言われて、何ですか、何もないですよって言った。いやもうタオと付き合うなって言ってきたんだけどって言うからね。あ、そうですか。分からんなと思って、じゃあちょっと俺聞いてきますわって言って、星野さんの家まで行って、星野さん俺なんか家に行ったんです。行ったんだよそれも珍しいですねいやもう、まあ、はっきりしといた方がいいですよね。はっきりしときたいし、それでなんか俺あの星野さんに失礼なことしましたかねって言ったら、結局最初のあんだかんだ言ってたけど、あの矢沢さんとよくね、あの遠征行ったら食事とか行ったりする、はいはい、それが嫌だったみたいな。やっぱりあの自分にこう尻尾振ってほしいっていうか、そういうのがあったみたいですよ。やっぱりいろいろあるんですね。ある。矢沢さんって全く無頓着だからね。いや、タモさんとよく似てますよ、ね、似てますよ、雰囲気もすごい似てる。なんか無頓着ですよね。無頓着なんですよ。で何でもウェルカムだし、そうそうそう、だから離れるものは追わないし、そういうことですよ。だからあの人に害は全然加えないですよねそういう人なんでね。だけどまあそういうのがあったんですよ。それで釣りに走ったっていうわけじゃないですか。いやいや、釣りはもう前からちっちゃい頃やってて好きだったんだけど、あのやっぱ野球やりだしてそこまで余裕がなかったしね。もう釣りと野球の共通点ってあるんですか。そうやって言われるとわからないな。あんまり気にしたことない、まあまあ、あんまり気にしないタイプですもんねまあ本当に何も気にしないタイプですもんね。あんまり気にしないですね。そう、唯一気になるって何ですか。唯一も何も特別は、いや例えば YouTube の動画が回らないなとか、そういうの気になります。いやそれは、それも気にならないですか。まあ趣味程度子供たちが回るで、ね、あでも、ま、回らないよりは回ったわけですよね。それはまあそうですよね、はい、うん、わかりました。
終わり